今からクッキーを作っていきたいと思います。では材料の説明お願いします。ボウルが2つとトレイパッドとパッドケーキミックスと卵とメロカブとそのまま切れてるバター。これなんかおかしいですよ。調味期限が切れてるんじゃないでしょう。ありえます。では一回混ぜていきたいと思います。ではホットケーキミックス 150g、 1袋ですね。入れました。これを 150g で、次に用意するのは卵黄の量。これは子供じゃなくてお母さんがしないとちょっと難しいから。じゃあ、あと砂糖を50です。で、一応今、段のところも準備して、今バターも準備したので、今からいよいよ元が本番になります。では、バターを今からちょっとクリーム状になるまで泡立てる。卵黄も加えてください。卵黄入れますすごいことになりました。すいません卵かけご飯です。OK です。 OK 混ざりました。次ホットケーキミックス全部入れます。であとはきれいに手を洗ったのでこねていきたいと思います。こねるの？そう。で、次に牛乳開けます。触る前に開けてくださいね。すいません今から天ぷらにします。クッキーですので、キャップ2杯ぐらいが牛乳、キャップじゃないや、大さじ1ぐらいがもう牛乳のめっちゃくっつくんで、まあ気にしないでください。子供が嫌がるから多分大人がした方が早いと思います。私は